トイレの換気扇から変な音が。これって故障のサインかも。このままでは換気不足でカビや匂いのもとに早めの対応が必要です。そこで換気扇の交換工事を開始。まずは天井裏から設置状況を確認します。古い換気扇を丁寧に撤去して新しい換気扇を設置。安全のためブレーカーは切って配線接続もしっかりと。最後にスイッチを入れて動作確認。これで安心して使えます。イロン株式会社では設備点検から修理、改修工事までトータルでサポートします。建物管理でお困りの際はお気軽にご相談ください。イロン株式会社で検索。お電話か QR コードからご相談ください。